とうとう買ってしまった。伝説とも言われた酒を。ということで、今回、とうとう禁断の酒に手を出してしまった、ユッキーである。じゃじゃじゃーん。伝説の酒、アブさんでございます。アブさん。これはアブサントという名前のやつなんです。アブサン。はい。アブサンとは、何ぞや。かの有名なゴッホも、愛飲したという、中毒症状、まあ昔ですけどね。中毒。まあ、アブサンっていうその酒に含まれた、成分が、中毒症状を起こすと、思われていた時代、がありまして、日本ではもう輸入禁止とされたほどの、最近解禁されたというね、まあ安全性がね、示されました。これをですね、いただきたいと思います。値段が3000円ぐらいです。2900円ぐらいですね。アルコール度数 55% です。高い、一番高い、今まで買った酒の中で 700ml です。ここにはアブサントのアロマティックフレーバーをトラディショナルな飲み方でお楽しみくださいと書いてあります。アブサントをアブサントグラスに 45ml 注ぎ、アブサントスプーンと角砂糖を乗せます。はい、このために100均でこういうスプーンを買ってきました。これ乗せますね、乗せます。そして角砂糖、このために角砂糖買ってきまして、はい、2、3個これ分かりづれえな、すっげえ分かりづれえな、この方がいいか。あ、やべ、俺のパンツ姿がエッチ。あ、ちょ、まずこれ大変なことになる。おー、ちょっと、またポジショニングがすんごい悪い。これ大丈夫か、これ。あとで折ったりしねえだろうな、これな。よし、OK。とりあえず3個ぐらい用意しとこうか。はい。角砂糖、ちっちゃいやつですけどね。3個で1つ分ってやつを、1つ用意しまして、まあ、アブサントを注ぐわけです。どんな味がするんだろう。すっげえ、ワクワク。ドキドキワクワクパンツ。ね。うん。もう色がかっこいいですよね。なんかこの、なんか、ね。じゃあ開けます。あれ？これ開かないの？これはあれか。おお！これ、おい。コルクキャップじゃないか。うわ！匂いがまた。じゃあ、注いでみます。注いで。OK。注ぎます。この上から注ぐ。おお。ほほほほほ。はい。注ぎまして。ああ。独特しい味がするわ。確かに。緑色ですね。そして、水。冷たい水を、この、砂糖の上から注ぎ、
出来上がりかな。ほら、見た。見た、ほら。ほら。白濁したでしょ。白く濁るんです、これ。というのが、アブさんの、一般的なアブさん。まあ、濁らないアブさんもあるらしいですけど。まあ、一般的なね、アブさんの、まあ、アブさんです。ということで。そして、これを、砂糖を、カチャカチャ混ぜて、溶かしていただくというのが、アブさんの伝統的な飲み方らしいです。もうさっきペロッと舐めちゃったんで、味がなんか分かっちゃったんですけど、うん、少なくとも今まで飲んだことのある酒とはもう、バカみたいに違うね。でもまあ、まずいってほどまずくはない。まずいっていうほどまずくはないっていうか、あの、非常に癖が強いけど。それじゃあ乾杯。いただきます。うわ。うわ。これはなんという凄まじい。あ、でも結構甘いんですけど。砂糖入れたからかな。すっげえこの。なんかこの、あ、薬っていうか、薬。この超薬っていう感じ。超薬でもないんだけど、薬かっていうか、いや、わかんない。あー、これ甘すぎるな。これ絶対、もともとこれ甘いやつだろ、これ。アブさん、アブさんでググってみましょう。まあ、俺は何回かググったことあるんですが、うわ、すごい。え、めっちゃ甘いんだけど。これ砂糖とかで問題じゃないだろ。むちゃくちゃ甘い、これ。多分、もともと甘いやつだ、これ。アブさんは、ものすごいな、これ。フランス、スイス、チェコ、スペインを中心にヨーロッパ各国で作られている薬草系リキュールの一つ。ニガヨモギ、アニス、ウイキョウなどを中心に複数のハーブ、スパイスが主成分であると。これはすごい。もう舌がね、なんかね、ピリピリしてくる。なんか、麻痺ってきた、なんか。アルコール度数が高く 70% 前後のものが多い。低いものでも 40% 程度。製品によっては 89% を超えるものもある。すごいですね。薄く緑色を帯びており、水を加えると、水溶成分が起出して白濁する。色と白濁の度合いは製品によって大きく異なる。他のリキュール類と異なる特殊な香りと味を持っている。そのまま飲むこともあるが、度数が高いため薄めて飲んだり、特異な、香気があるためカクテル材料としても用いられる。まあこれ確かにカクテルの材料としては結構少なくともちょっぴり入れるっていう程度だったらすごいいいんじゃないですかね。薄めて飲む場合、角砂糖に垂らす方法がよく知られており、
しばしばアブサンスプーンのグラスの上に渡してその上に角砂糖を置くという形で供される。あ、パブではグラスの上に渡した角砂糖をアブサンで湿らせて着火し、ミネラルウォーターを注いで消火し、アブサンスプーンでよく混ぜたものをクラシックスタイルとして提供している。あ、やべ、燃やさんかったな。しくった。やり方ま、ミスったな。本当は火つけるんですよ。アブさんが、いわゆる、燃えるんで、ね。それで、角砂糖に着火して、着火してっていうか、まず、アブさんを角砂糖にぶっかけて、その後着火して、で、その後消火するためにこう水をビャーンってやると一緒にほらね、まあ混ざるみたいな。もともとはスイスのベルサントラベルで作られていた苦ヨモギを原料とした薬を、医師ピエール・オーデナーレが蒸留を応用し、独自の処方を発案。彼はその製法を1797年にアンリ・ルイ・ペルノーに売却。ペルノーが商品化した。特に19世紀フランスの芸術家たちによって愛飲され、作品の題材とされた。安価なアルコールだったために多数の中毒者、犯罪者を出したことでも知られる。アウサン中毒で身を滅ぼした有名人としては、詩人ベルレーヌか。や、画家、トゥールーズ、ロートレック。あと、ゴッホがいる。まあ、ゴッホは有名ですね。そして、菌糸と。苦ヨモギの香味成分であるツヨンにより幻覚などの、抗精神作用が引き起こされるとされ、1898年にベルギーの植民地だったコンゴ自由国で禁止されたのが始まり、20世紀当初にはスイス、ドイツ、アメリカなどでアブサンの製造、流通、販売が禁止されたと。現在ではツヨンが、原因によるアブサン中毒は疑問視されていると。そのため苦ヨモギを用いないアブサンの代替品としてパスティスが製造された。まあ幻覚とかはまあ結局ね、結局ほらアルコールの飲みすぎで幻覚とかも見るわけでしょ。ね。まあ分からんけど。そして解禁。その後1981年 WHO がツヨン残存許容量が 10ppm 以下なら承認するとしたため製造が復活。禁止国であったスイスでも2005年3月1日に正式に解禁されたということであるんですが、すごいこれね、舌とか口の中がなんか麻痺ってくる感じがする。なんかおかしいな。やばいぞ、幻覚を見るかもしれない。まあ分からん。飲むマリファナだって。ひゃーやべえ。ね。まあ普通に日本で売られてますから、問題ないです。多分。でもさすがにこれはちょっと、ものすごいぞ。さっきから飲んでるけど。
正直。香りがもう、ブワーで、味もブワーで、もう、ほんとヨモギみたいなやつを、の食ってる感じする。すごいですね、これ。良好なもんに夢中になるな。幻覚成分強い。これ本当にこう幻覚成分なのかこれ。幻覚成分強い。でですね、このツヨンという、まあ、物質なんですけども、じゃあこのアブサン、これアブサントっていう名前のこれ、リキュールなんですけど、まあ、これがどれぐらいね、入ってるのかということなんですが、こちらはですね、ちょっと調べてみましょう。うわ、まず。にしてもまずいわ。言っちゃうけど、ものすごくまずいです。ものすごくってほどものすごくでもないんだけど、いや、ものすごいか、これは。前飲んだ納豆のあれ、チューハイ、と比べると、いや、まだこっちの方がうまいんではないかと思うぐらいのレベルなんで、まあ、まだそこまででもない。まあ、でも、強烈なのは間違いない。いや、どうだろうな。同じぐらいか、これ。普通にチューハイとしてこれが出てきたら捨てるだろうな。恐ろしい、これ。ここまでまずいとは思わなかった。まあ、なんとなく、そんな気はしてたんですけどもね。はい。どこだ？確かね。あ、これですね。サイトがあります。禁断のお酒、アブサンって書いてある、そういうサイトなんですが。こちら、ツヨン。という、その、物質ですね。何なのか知りません。の、濃度が、0.6ppm 前後と書いてあります。これは。今これ飲んでる、これは。0.6 ですよ。それがどんだけかっていうと、先ほど言ってた、35ppm 以下なら、オッケーってなったんで、もうほぼ含まれてないです。これ 0.6 なんで。多いやつだと結局35でしょ ?35 だっけ ?35 以上。以下か。以下。だから35まで許容されたわけですから。もうこれの何倍だ ?60 倍ぐらい。70倍ぐらいか。なわけですね。うん。で、一応日本で売られてる中で一番高いのは多分、俺も若干買おうかなと思ったんですけど、ちょっと待ってね。入手可能。ベルサントブランジュ。あ、ブランシュか。これですね。28から30ppm。という。
色が透明です。うん。ですね。だからこれをちょっと、ね、非常に買おうかなと。飲む。飲むなんて言ったさっき。飲む。ん？なんだ？あれさっきなんか言ったやな。まあ、いっか。うわぁ。これはすごいな。これは飲むマリファナか。これはちょっとあれだな。合法的にマリファナを摂取できるのが、このアブさんということになりますけど。まあ、実際のとこ知りませんよ。ね。一応解禁されてるってことは、安全性が確かめられてるわけですからね。まあ、幻覚とか見ることはまあないと思いますけど。まあ、見たとしたらもう、俺が直々にちょっと、言っといてやるわ。うん、このベルサントブランジュというさっき言ったツヨンの濃度が28から 30ppm のやつですが、普通にネットで3000円ぐらいで売られてます。俺も3000円ぐらいだったから買おうかなと思ったんです。まあいっかと思って。これちょいと甘めでアブさん初心者にはグッドって書いてある。これ甘いから。でもむしろ甘い方がこれ、なんか、くどくて、余計になんか、おかしい、これ。くどくなってくる、これ。恐ろしいほどのくどさを誇ってくる、これ。甘いから、なんか口の中にこう、残ってくるんだよね。ね。で、ちなみに、俺が今日、これ買ったんですけど、これが売ってたところの酒屋に、あの、89度の、あの、同じアブさんが売ってました。まあ、名前違う、まあ別物のやつですけど。アルコール度数89度ですよ。恐ろしいよ。うわ。恐ろしいな、これ。味が。ものすごい。ああ。飲んだけど、これ一つ星確定だな、これ。まずすぎる。びっくりする、まずい。そして、はい、またしても皆さんに、僕の、パンツ姿を見せましょうか。まあ、いいんだけど。そうっすね。よいしょ。はい、じゃあ、ファイヤータイムを見せましょうか。ファイヤー、俺が見たい。ね。まず、おもむろに取り出した、角砂糖。そして、このコルク栓を引き抜き、ちょいとったら、あー、こぼれた、こぼれた、これ。お、こんなにいらないよ。こんなにでもないか。こぼれたやつは飲まんぞ。こんなまずい。はい、そして、垂らしましたね。ジッポライターを用意します。そしてこれを、つくかな。あ、ついた、ついた。見える？あ、多分若干見えてるな。ほいよー。ほいよー。ほら、アルコール度数 55% ですからね。これで、消化する。じゅわー。はいー。これ、電気消さないと何も盛り上がらないね。
何にも盛り上がらない。そしてこの量のやつをまた飲むのか、俺。きついわ。こう。俺絶対隠ってるのさ、いわゆる隠し味に使った方が絶対いいと思う、これ。わかった。アブさんの使い方はそれだ。絶対それだって。アブさんの使い方はそれですよ。あ、絶対これ、もともと甘いパターンだ。角砂糖の甘さじゃねえな。まずいってことまずくもねえんだけどさ、いや、なんて言うんだろうな。でもこれ甘さが絶対おかしいって、これ。甘くない方が絶対うまいって。やっぱりね、あれに似てるね。なんだっけ、ラム酒使ってミント使う、あれミントのね、生で食った感じに似てる。ミントの葉っぱを生でガブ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 食ったような感じに似てるね。うん。非常に似てる。香りが。ものすごい。とにかく。とにかく、これは、3000出して買う価値ゼロです。いや、ゼロではないか。さすがに。さすがにゼロって言ったらもう、クズです。さすがにそれはないか。これを知っただけでも、むしろありがたいと思うしかない。酒好きの俺としてはね。あ、こういう酒があるのか。ああ、なるほどね。そういう見方もあるか。少なくとも納豆味のチューハイを飲むよか、全然、あれだな、3000出してこっちに買った方が、あれだな。あれだわ。よかった。なんか、話のネタにはなるな。酒の好きな、同僚にね。そういえば最近、健康診断やったんですけど、それの結果が返ってきて、B プラス、だって B の1か。うん。まあ、特に問題ないみたいですね。まあ、若干なんか腎臓のなんたらかんたらがどうたらこうたらってなってて、帰ってきましたが、まあ特に問題ないでしょ。危ない。正直言って、ちょっとね、なんだ、その健康診断行く前に、オナニーして、行ったんで、ちょっと、タンパクが出るかと思って、ちょっとヒヤヒヤしてたんですよ。タンパク出なかった。危ねえ。じゃあちょっとこれ、もう一回ちょっとストレートでちょっと飲んでみよう、これ。アブさん。アブさんと。多分甘いと思う。若干。多分甘いと思う。だよね。うわ甘っ。これ自体もめっちゃ甘いんですけど。これ絶対甘くない方うまいわ。確実にこの甘さない方がいい。絶対。これ、甘いとなんか、余計にさ、このさ、なんか、こう口の中にさ、こうさ、うわーっとこう、くっついてくるよね。
甘さと甘さがあるから、その甘さプラスその匂いもくっついてくるんです。これはひどい。いや、なんでこのアブサントっていうやつを買ったかっていうと、うわ、しかもアルコール度数 55% だからものすごいわ。あの、ニコニコ動画でアブサンってググると、もう一つ動画が出てくるんですよ。一つか知らんけど。その人が勧めてた、あの、飲酒動画してた人がいて、その人はこれ美味しいって、勧めてたんで、買ったんですけど、正直これダメだ。まずい。絶対この、あれだ、透明なやつ買った方が良かったわ。うわぁ。ものすごいなぁ。これ絶対甘さない方が絶対飲みやすいわ。何度も言うけど、これ。甘さないアブさん買った方がいいですよ。皆さん、買うとしたら。絶対。甘いと思う。だって、これ砂糖の甘さじゃねえもん。思いっきりこれ甘いもん。だって。もう。クソほど甘いもん、これ。どんだけ砂糖入ってんだよ、これ。何も書いてないからね。怪しさ満点だろ。原材料とか、何も書いてないぞ。品番と品名と、容量、アルコール度数、エキス分、着色料。原材料書いてねえもんだって。どんだけなんだよ。原材料これここに書いてあるのかもしれないけど、英語で読めないんだけど。恐ろしいわ、これ。原材料書いてない酒なんて初めて見たぞ。エキス分が 2%。2% のエキスが入ってるらしいです。苦いよもぎのね、多分。着色料、黄色4号、青色1号だって。まあいいわ。はい、そういうことで。これちょっと。でもまあ、難しいね。これを一つ星に、素直に一つ星にするか、二つ星にするか。いや、これはちょっと、ね、という感じなんですけど、もう味だけの評価でもう一つ星だな。これまずい。味だけで言うんだったらこれ買わん方がいいです。ただ、アブサンっていう、そういう歴史とか、その、ね、ゴッホが飲んだよっていうのとかを全部含めてひっくるめて、あーっていう。あとネタとかね。ネタになるし、話のネタにもなるし、あ、こういう味なんだなっていうのわかるし、ね、そこら辺をこう、全部こうひっくるめて考えると、あ、飲んだことない人にはちょっと、ね、伝えるのは、ま、うん。まあ、ミントの葉っぱを口に含んで、ぐわー噛んで、ごっくんってしたのと大して変わんない感じですけど。あと砂糖、ガムシロップを口に含んでね。ガムシロップ口に含んで、ミントの葉っぱを口に含んで、ぐわー噛んで、ごっくんって飲んだのと大して変わんない気もするんですけど。そんな感じです。それではご視聴ありがとうございました。